今日はインスタも30分だけ配信させていただきます。はい、こちらもここは Facebook。途中で入れますね。はい、入りました。はい。すごいね。すごいね。三種類。三種類な。すぐ行きますか。月1ライブ。はい。熊本市。宇土市ですね。熊本県宇土市。ポケットライブでございます。じゃあ曲いきましょうか。曲いきますか。はい。はい。ではヘマナオアロハ。こんばんは、Facebook をご覧の皆様、そして会場にお越しの皆様、ありがとうございます。
人数宣言がありませんからそうね。だね。はい、1曲目はね、ヘマナオアロハという曲をお届けいたしました。はい、じゃあミキさん行きましょうか。はい、では今日はね、カカヒナのオープナー、行きましょう。Bye.
何か言ってるいいよね、なんかね、こう一生懸命ね、聞いてくださいっていう気持ちがね、もう伝わってくるんですよ。もうよかったな今日は。やっぱりなんかこう音楽にこう携わるっていうのね、ですよね。音楽のある生活でしょ。ね、いいですもんね。じゃ考えられるね。はい、じゃあ、次の曲ね。このちょっとゆっくりした感じかな。ラーナレオっていう曲を聴きましょうか。はい。この間ケイリーさん歌ってましたね、これね。あんな感じの声で歌えるとね、いいなと思いますけどね。誰だ？ケイリー・レイシェリー。これのオリジナル歌手の方なんですけどね。福岡にこの間来られたんです。私ここの曲歌われて。頑張れケイリー。あ、ちょっとですね。ごめんなさい。違うね。はい。左にしんちゃん。じゃあマウナレオで。
ちょっとでもあれだもんね。ちょっと今日セットリストの中はですね、結構しっとりした感じの曲がねあるんですね。いいんじゃないですか。多いね。いいんじゃないですか。いいんじゃない。OK 出ました。OK 出ました。はい。では次ははい、じゃあ次はね、はいじゃあ今回ウヒバ行きましょうかね。うん、行きましょう。はい。前もしたね。はい、前もしました。はい。だいぶいいね。だいぶいいね。これ緊張します。どういう意味だっけ、ウヒバイ。ウヒバイはですね、ご両親の50周年は何ですかね、金婚式。なんかお誕生日にご両親のことを思って作った曲。確かウヒバイは
深い霧、はい、霧ですね、山にかかっている霧、それがとても美しくて愛を意味するそうです。ロマンチック。ロマンチックですね、ハワイはね。何でも愛につながりますからね。はい、では次の曲参りましょうか。おはやりカルフェアいきましょうかね。ギターに近いですか？はい。あれですね、ウクレレの方がよく音聞こえるよね。そんなことないですか？ウクレレはね、なんか音が抜けて聞こえるような気がします。まあ、行きましょう。はい。はい。おはやりカルヘア Sweet lady ひばひばマイナラ目の部屋の上行くまかないレイヤロがレイクラナありおはいやいSweet lady, hiba hiba my nalari. Hero hea oe eku natamai. Lei aloha leikura.
そろそろツイキャスをご覧の皆様はお別れの時間かな、まだかな、もうちょっとあるかな、途中で切れるんじゃない？途中で切れるかもですね。でちょっとじゃあここでお別れしましょうかね。はい、じゃあ一旦一部は終了。ちょうど一部は終了ということでいたします。インスタの方も終了いたします。はい。皆さんさようなら。なんかコメントをいただいてましたらば紹介してね、いただくと。吉田君が主張してました。あ、吉田君同級生。同級生の吉田君。ありがとうございます。アップルアーティさんありがとうございます。あ、いくやさんありがとうございます。あ、そうなんですよ。外ねまだ明るいんですよね。もうだいぶ暗くなりました。リーダーこれ顔が映らないようにね。これですね、バツですね。バツでも切れるんですか？顔がアップで映ったら面白い。すいません。どこを住んでるんですか。それではではどうもありがとうございました。